お過ごし。はい。今日のお題は男の好み一問一答でいきます。なんかその世代の違いとかも出ると思う。確かに。なんか20代と30代。確かに確かに。女の子のことを言うからどっちが好みなのかっていうのを考えてパッパッパッて。うん、楽しいな。初めてだ、こういう系。可愛い系は綺麗系。綺麗系。綺麗系。可愛い系。おお、やっぱ綺麗系ですよね。そう、これはもう大人が好きだから。面白いは上品。上品。面白い。上品。おースカートはデニム。デニム。スカート。スカート。 SNS する派、しない派。する派。しない派。しない派。しない派見たことない。確かにそうなんですけど、しない人の方が可愛い人多いじゃん。あスレンダー派、おはムチ派。スレンダーです。スレンダーかな。スレンダー。ジュンさんムチーだと思ってましたね。確かに。分かんない。どっちか分かんないそれ。知的派はムチ。知的。知的ですよ。ムチ。知らないのが怖いみたいな。ああ、それも分かるかも確かに。好きなファッション。カジュアル派はコンサート派。カジュアル。店に来るとき俺。コンサバですよ。俺もコンサバで知らない。シャツとか着ちゃう女子だよね。ああ、コンサバがいいですね。前髪アリ派、ナシ派。ナシ派。ナシナシナシ。アリ派だと思った。可愛い系ですね。あ、でも繋がってるやん。可愛い系だね。そうじゃない。下着は黒派、ピンク派。ああ、どっちもいいな。黒。黒、黒。黒。黒っていうのが正解だと思います。メイクしっかり派、おわすっぴん。メイクしっかり派。しっかり派。しっかり。追いたい派、追われたい派。追われたい。追われたいしかない。追われたい。色ぼけするやつ、追いたい。キャバクリとかですよね。そう。きれいに敷きたい派、敷かれたい派。きれいに敷きたいですよ。敷きたい、敷きたい。敷きたい。敷かれて、追えないから。バカだから。女子、積極的な女子。積極的。で、バリーゼロ。積極的です。奥手。積極的なさ、方はさ、どこまでだったらさ、いいと思うの、ボーダーラインをしてて。自分のプライベートゾーンにズカズカ入ってくる子は嫌だなって思って、ちょうどいい距離感で入ってくる子がいいなって。積極的って、なんか言ったけど、今、言ったけど、あんま嫌だったもん。嫌だ。誘われたら嫌だもん。だって誘われたら行きたくないじゃん。ああ、そう、確かに。持ってあげたくなる弱い女はしっかり者の強い女。しっかり者の強い女。しっかり者の強い女です。守ってあげたくなるような強い女。あ、守ってあげたくなるような弱い女の子。彼女に求めるものは癒しおは笑い。笑い。笑い。うん、楽しい方がいいな。次はどっちか選ぶんじゃなくてちゃんと答えてください。シンプルに気持ちよかった。気持ちいいしかない。チーは全然ダメです。わかんない。それギンギンでなきゃいけないじゃん。ギンギン使われたらどん引きなんだよ。マジと高いねとかなら大好きだよ。ギンギンの表現が高いねとか。どっから甘える女の子、酔っても変わらない女の子。甘える女の子。甘える女の子。変わらない女の子。その甘えるギャップがいいなってめちゃくちゃ思うけど。いや、そうなんですよね。それめちゃめちゃ分かるんですけど、結構俺独占欲強いんで、他でもやられてたら嫌だなって思っちゃう。そういうこと。やられると思っちゃうの。なるほどね。やってたら嫌だなっていうのを想像しちゃうからこそ、で変わらない方がいいかなと。付き合ってからセックスするか、付き合う前からするか。付き合う前から。付き合う前でしょ、まず。付き合う前。この時代、そんなやついないだろ。いないですね。中学生までですよ、付き合う前ですよ。本当に友達が多い彼女、少ない彼女。友達が少ない彼女。少ない彼女。少ない方がいいに決まってる。焼かない女、全く焼かない女。焼かない女。もう焼かない女、おかしくなってるぞ。焼く女。何を確かめたい？教えたい。難しいなぁ。料理で食べたいのはハンバーグ、おは肉じゃが。ハンバーグ。で、それは手上がってる人ですね。ハンバーグ。好きな
るのは自分と価値観の合う人、おは自分にない考えを持つ人。ない考えです。ない考えですね。ない考え、うん。新鮮で面白いです。うん、自分の色に染めやすい子、おは自我が強い子。染めやすい子。染めやすい子だ。染めやすい子。歌が上手い、おはダンスが上手い。ダンスが上手い。歌が上手い。歌が上手い。ダンスしてる女子マジ無理なんだよ。TikTok とかもなんか嫌だ。めちゃめちゃ上手くて無理。最初の頭のいいギャル、おはバカな生徒。頭のいいギャル、頭のいいギャル、バカな生徒。やっぱでもさっきからちゃんとしてる。可愛いムチと俺本気でちゃんと考えてる。バカじゃん。自虐派、おはビジリ派。足かもしれない。お尻、お尻。次、ガードの硬いドタイプの女子と、ガードの緩いガーリー。ガードの硬いドタイプ、ガードの硬いドタイプですね。ガードの硬いドタイプ。おお。裏側、裏側派、先派。え、裏側、先。いや、よかった。そうだよ、先の方が。裏側、敏感だ。敏感よ。敏感なんすか。え、裏、気持ちいいっすか。裏、そうっす。え、リカセが一番あったと思う。でも実際よかった、ちゃんと硬い。俺とジュンさんほぼ一緒ですよね。ずっと一緒だった気がする。以上、細町でした。よかったら高評価、チャンネル登録お願いします。お願いします。